皆さんこんにちは。マミリーランドのマミです。いつもご視聴いただきありがとうございます。9月に入り、長い冬が暦上は終わり、オーストラリア・アデレードにも春がやってきました。春といっても、まだ9月は普通に冬のように寒い日もあるんですけれども、それでもね、天気の良い日が増えてきます。ということでね、早速ガーデニングを始めたいと思います。はい、今日ね、ガーデンセンターに行って買ってきました。こんな感じ。これね、前の家でもね、持ってたんですけど、ハーブ類ですね。ミント、バジル、オレガノ、タイム、で、スノーピー。これね、あれなんていうんだ、キヌサヤか。日本でいうキヌサヤ。で、ちょっと今回ブロッコリーを初めて試してみようと思ってよく食べるから。で、あとトマトとパセリ。で、これがローズマリーですね。で、これを、ちょっとまだどこに植えるか考えてないんですけど、これもね、前の家で持っててめちゃくちゃ綺麗で、一年中ね、赤い、綺麗なね、この色で、保てるので、これまたね、家のみんなが見えるところに置きたいな。人が来た時にね、見えるところ。で、あと、種からちょっと育ててみようと思ったものが、これがキューカンバー、で、ラディッシュ、ね、オクラがあったから一回試してみようかなと思って、オクラ。で、こっちがね、オーストラリアのネイティブの、フラワーたちで、いろいろね、入ってるやつ。これがね、いろいろミックスになってるやつ。これちょっと試してみたいなと思って買ってきてみました。で、これがね、エバーラスティングデイジーって言うんですけど、ペーパーデイジーとも言われてて、本当にね、綺麗なんですよ。で、これずっと探してて、なかなか苗がもう見つけられないので、今日ね、これもね、種から買ってみました。これはね、ちょっとしたいことがあるのでね、どうしても今回育てたかったので、ちょっと頑張ってみたいと思います。それではね、ガーデン作り、スタート。せっかくね、このフェンスがあるので、ここにね、このポットたちをかけようと思うんですね。光もよく当たるし。で、子供たちが住む家があっちになるから、そしてここにね、よく使うハーブとかをここにかけてたら、彼女たちもね、すぐ取れるから、開けなくてもね、このフェンスを。共有するのにね、ここにしようかなと思います。サーク。そら。Where's the Hannah? どっか行ったね。まずね、ミントは、この小さいね、ポットに一つに入れますね。これね、ミントって、すっごい、ことになるんですよ。広がりすぎて、他のところまでも根が生やして大変なことになるので、他のものをね、邪魔しないように。これはね、一個だけのポットでね、入れようと思います。さて、6月15日にこの田舎暮らしの家に引っ越してきました。そしてこのガーデニングを本格的に始めたのが9月の第1週から。ということで、約3ヶ月空いているわけなんですけれども、引っ越したのが本当に冬のど真ん中だったので、結構雨、風が強かったですし、もちろん冬で寒いので、なかなかね、ガーデニングをするには、適した時期ではなかったんですね。それにプラスして家の中の片付けがね、優先順位高かったので、その2つの理由からね、お庭の手入れ3ヶ月間全く手をつけることができませんでした。なんとか家の中は住める状態になりました。あとはね、子供たちの離れが完成して無事引っ越していただき、その後リノベーションをする。で、それまではね、ちょっと行き場のない荷物たちを除いては大体の場所に収まりました。
ということで次はいよいよお庭の整備にね移っていきたいと思います。とはいえ無駄に広い敷地に加え、クリスの元奥さんが家を出てから約7年間ほとんど手入れというものがされておらず、もう荒れ放題のマイナスからのスタートなんですね。きっと完成形になるまでには1年ぐらいはさすがにかかるんじゃないかなと想定しているんですけれども、気長に庭の成長をね一緒に見守っていただけたら嬉しいかなって思います。そして庭作りだけっていう動画を作ろうと思うと発展しなく長くなりそうなのと、1年ね待たないといけないんじゃないかなって思うので、今回はまず最初の数日をお届けしたいと思います。その後は普段の動画の中で少しずつアップデートをして、もし何かね大きな変化があったり、その大きなプロジェクトをするような場合はその都度一つの動画として作っていきたいなって考えています。ここでねせっかくガーデニングの動画を出しているので、皆さんにお伝えしたいことがあります。多分私の動画を見てくださっている方は、私がすごくガーデニングを好きで、なんかそれが昔から好きだったっていうイメージがひょっとしたらあるんじゃないかなと思ってて。ところが私、日本にいた頃は全くガーデニングなんてものに興味はありませんでした。一切興味がありませんでした。例えば実家に暮らしていた時も、休みの日に母に家にいるんだったら家の水やりしといてねって言われてもめんどくさくてしなかったことも多々あって、それでねよく怒られたりもしてました。花の種類に至っても私昔からねガーベラが大好きなんですけれども、その大好きなガーベラ以外は一切興味はなかったし、そもそも植物を育てるということが大の苦手でした。何度か観葉植物も購入したことがあるんですけれども、カラス。サボテンも実はねダメにしたことあります。サボテンって砂漠でも生きていけるやつですよね。でそれさえも枯らすような人だったんですよ。でもそれがオーストラリアに来て全く違う人間に変わりました。今はこんなにガーデニングが大好きで、なんか毎日植物や花がね成長していくのを見るのがこんなに楽しい。じゃあ私ね一体自分に何が起こったのだろうって、今まで植物に興味のなかった私がなんでいきなりガーデニングっていうのをねちょっとね考えてみたんですね。そして私なりに行き着いた答えが2つ見つかりました。そのね2つの理由の前にサクと空がめちゃくちゃ可愛かったので、それをねまずご覧いただきたいです。なんでわざわざそこ選ぶん？しかも一番汚いし。そら気持ちいいのそこが。いいけどやっぱりそこがいいの？そら気持ちいいの？ベッドの上にいるの？そうね、ガーデンベッドの上にいるのね。こうやってずっとね外でガーデニングしてても、サクと空、特に空はもう私のそばを全く離れないので、ずっとねなんやかんやしてそばにいます。それがねとっても可愛かったので、でも花はもう自由奔放なので、もう自分がね来たい時に来たり、もうあとはねどっか行っちゃったり、そんな状態でした。
それではね、私が考えた2つの理由についてお話しします。1つ目は、やっぱり大自然が多いこの国オーストラリアに移住したこと。本当に自然が身近で、日々の生活で当たり前のように目にすることが増えた。普通にドライブしてても、普通に散歩してても、なんかそこら辺に自然が本当にいっぱいで、それこそ野生の花だったり、本当にカラフルな花たちがもう当たり前の日常の中に当たり前にある。なんかそれがまず一つ大きなポイントかなって私の中ではね、今回思ったんです。そして二つ目は、オーストラリア生活を始めてから私の中にできた心の余裕がもたらしたものって考えています。日本にいた頃の私は常に仕事に追われていました。以前も申し上げましたが、休みの日も会議、夜勤明けでも会議、残業は当たり前。常にね、なんか仕事のことが頭の中を占領していました。夜勤前の朝でさえもすでに仕事のことを考えてて、なんかリラックスなんてできてなかったなって思います。それがオーストラリアに来て時間と心の余裕ができました。仕事以外の時間は全く仕事のことは考えない。もちろん残業はほとんどなし。ということは、もう本当に仕事以外の時間は自分のためだけに使えるんですよね、オーストラリアでは。そしてね、私はその心の余裕が綺麗なものは綺麗っていう風にちゃんと自分の中で認識できるようになったんじゃないかなって思うんですね。綺麗なものを綺麗って思うって本当に簡単だし単純なことなんだと思うんですけれども、やっぱりそれがそういう当たり前のことが日本にいた時にはもう心の余裕がなさすぎて本当にできてなかったなって自分で改めてね思うんですよね。綺麗な植物や花を見て綺麗と思う。じゃあこれを自分で育ててみたい。自分の庭に置いてみたい。そういう発想は全く日本の時にはなかったので、やっぱりこれはオーストラリアに来て私の中に起こった変化、いい変化だと私は思っています。I was quietly protective of my heart to reassure that it couldn't break to pieces and be left alone once more. If you hadn't been so patient, you'd be easy to ignore. You put up with all my till you didn't anymore. And now I stand here calling at your door. ガーデニングを始めてたった数日の間で、本日ね、これ2回目の焚き火になります。今回はね、前回のよりもかなり大きくなりそうです。このね、焚き火のことをオーストラリアでは、ボンファイヤーって言ってるんですけれども、この冬のね、決められた時期だけ許可されています。いくらね、許可されてるとはいえ、やっぱり悪天候の時にはできないので、なるべくね、風のない穏やかな天気の時にやるようにしています。やっぱりね、こういう田舎ではあちこちでねボンファイヤーしているのを見ることありますし、前は近くの同じ地域の中でもね本当に友達同士集まって十何人ぐらいでものすごい大きい焚き火をねしているところもありました。よくねいらないものとかそういうのをね燃やしたりするみたいです。クリス曰く昔はねボンファイヤーって言っていろんなものみんながね燃やしたいものを友達同士で持ち合って大きいファイヤーをね囲みながら夜通しお酒を飲むっていうのはねよくやってたみたいなんですけれども、最近はねなかなかしなくなったって言ってて、またねそういうのがあったらねぜひねご紹介したいなと思ってます。サクも空もね火は全然大丈夫そうなんですけど、さっきからね花が見当たらないですね。あなた怖いの？火が怖いの？
このね、田舎暮らしを始める前、ずっと見てくださってる視聴者の皆さんは、お分かりいただけるかと思いますけども、本当に悩んだし、本当にやっていけるか不安だったし、でも実際始めてみたら、いいところもいっぱい見えてきて、こうやって大自然の中で走り回る犬たちを見るのは本当に楽しいし、サクも本当に外楽しそうに歩いてるし、そしてね、そんな中、私にも目標ができました。なので今はその目標に向かってガーデニングを進めていってるんです。まだね、公にはできないんですけれども、いつか皆さんに伝えられたらと思います。それでは本日も最後までご視聴ありがとうございました。また次回の動画で会いましょう。バイバイ。